器用な方ではあると思うよ。キャパもそこそこあるし、それを発揮するかどうかは責任の範囲とやる気次第。さあ今日は SSR 確定ガチャチケットを引くところから始めていこう。ストーリーは冒頭のコウさんが部長を務める交際部編です。代行屋の中でもキャラクター代行の部署で彼氏代行を受注していたはずが客に本気にされてしまうというのがよくあるみたいで、先方的には難しいって依頼でも俺にとってそうとは限らない。さあ引いたのは伏見静香。まったり関西弁の明星くんがチャーハンを差し入れたホームパーティーにいた冷静男だったよね。でストーリーの話に戻るけど、その明星くんのいた客萌えを穏便に追い払えということで、明星くんの女友達役をヒロインが担当しています。場面は萌えと明星くんのキスシーン直後から。ご覧ください。どうぞ。いや、ほっぺとはいえ大胆だったよね。ごめんね、こういうことだから。遊ぶなら他の友達にしてくれる？いや、痛い痛い痛い、萌えはただの客。そして今日もヒロインにヤシロパパイヤと名付けて、父が嫌と書いてパパイヤと名付けてプレイをしていきます。何も言わない明星くんの腕に寄り添ってにっこりと笑みを浮かべる萌えさんに、心底面倒だと言わんばかりのため息をついて見せる萌えさんの真逆の女性を演じてねと言われています。連れて行きたいなら好きにして、私は困らないから。これの何がいいのか分かんないけど、そんなに大事なら家の柱にでもつないどけば。可愛い大事なペットだとしても家の柱にはつながないよね。放し飼いにしてあげて。ご忠告どうも。ほら行こう明け。いや、俺が困るから。明星くんの設定としてはヒロインに片思いをしている設定です。え？腕を組もうとした萌えさんをかわして明星くんが私の方へ体を寄せる。私のものよりも大きな手のひらが頭にそっと添えられたと思った次の瞬間には唇が重なっていた。パパイヤちゃんと？閉じる間もなかった瞳にゆっくりと離れていく明星くんの微笑みが映る。もっと大胆な人いました。今何が起きたかというと、つまりイケメンとキスをしてお金がもらえるお仕事ってこと？初めて見る顔。さすがのシロちゃんもびっくりした。この女友達シロちゃんという役を演じています。ちょっと何やって。いや、お前もほっぺにチューしただろ。ごめんな萌えさん、こういうことやから。は？上位互換って感じだね。俺の本命この子やねん。だから今みたいなのはちょっと困るわ。いや、行動で示すと。なんで？言葉は優しいまま笑うのをやめた明星くんの声が真っ白になった頭に妙にクリアに響く。気がついたらグラスを手に取っていた。まだ全然相手にされてへんけど。え？シュラバー。キャッ。ポカーンとしている彼の髪から雫が伝う。雫も滴るいい男ですかね。そんなこと言ってる場合じゃない。数センチ分残った中身を飲み干してから私はグラスを置いた。帰る。性癖に刺さってない？それは演技かな。空になったグラスと二人をその場へ置き去ってまっすぐ出口へと歩き出す。耳に痛いほどの電子音の中、明星くんが吹き出したのがかろうじて聞こえたけれど、振り向くことも立ち止まることもしなかった。いや、いいね。冷た。ああ、やってもうた。笑ってないで説明してよ。何なのあれ。最高やろ。ちょ、明星どこ行くの？行ったやん。あの子に他の男と遊ばれたら俺が困るねんって。追いかけたいタイプ。あんな感じ悪い子どこがいいわけ？そうやな。
欲しいセリフをそのまま読んでくれたような萌えさんのその言葉に頭の奥でカチンとスイッチが入る。顔も好きやけど、やっぱり性格かな。俺、愛は重かったら思いだけ嬉しいタイプやから。感じ悪いのは否定しないんだね。どこからどう見ても明星に興味なさそうだったじゃん。だからええんよ。え？ああいう誰にも懐かへんような子が振り向いてくれて、俺のこと好きすぎてちょっとおかしくなるくらいになって、どうしようもないボロボロのグッズグズになってもらうんが一番幸せやから。独占欲。ボロボロ？ああ、もちろんお客さんに対してはそんなこと考えへんよ。辛いこととか大変なことをポイッと忘れられるような楽しくて幸せな時間にしてあげられたらええなと思ってる。萌えさんは仕事ですよっていう話ね。安心してな。客としてではない付き合いを求めるなら話は変わる。弦外に割と露骨に匂わせたその意図を萌えさんはちゃんと拾ってくれたようで、伝わってるかな。ずっと俺の腕を掴んでいた手がそこで離された。ゆっくりしとると追いつけんようになりそうやから行くわ。ほな、またね。パパイヤさんがそうしたように迷いのない足取りで歩き出す。途中でなんとなく振り向くと、萌えさんはまだ同じ場所に立ち尽くしていたけれど、頭の整理つかないね。すぐに人混みの中に消えていった。まるで何か気味の悪いものから逃げるように。ちょっと脅かしすぎたかな。シロちゃんがかなりええ仕事してくれた分、思ったより気持ち乗ってしもた。まあいろんな意味でメンタル強い人やし、このくらいでちょうどええやろ。わからんけど、多分やりすぎたのはどっちかというと、あ、うん、ヒロイに対してってことかな。予定通りパパイヤと合流。状況どう？無事に終わったから俺も出るとこ。いつもの公園で集合しようか。了解。うん。味気ない返事。パパイヤさん、怒っとる？あー、ここで返事こんくなるのは怖いって。頼むわ、コウ君。いや、今フォローしてくれてるところなんじゃないの？目の前に人がいるとね、その会話優先でスマホいじるっていうわけにはいかないだろうし。結局その連絡には返信がないままで、公園奥の待ち合わせ場所が見えてきたところで、見覚えのある人影がこっちに歩み寄ってきた。あれは明星。ああ、やっぱりコウ君や。お疲れさん。こんなイケメン見間違えるわけないよね。お疲れ。萌えさんは？まだ店いるんちゃうかな。少なくとも追いかけてくるような感じはなかったから大丈夫やと思う。これで任務完了ってことでいい？オッケー。一応近くだけ軽く見てくるわ。待ってて。代理さんは？あそこ。軽く振り返ったコウ君の視線の先、少し離れたベンチに荷物がまとめられていて、そのそばにパパイヤさんが立っていた。これ以上何もすんなよ。まあ、ファーストキス奪っちゃったからね、ブレイクマイケースでの。これ以上って何？お前がシロちゃんになりゆきで酒ぶっかけられたって聞いて。察するところはあるかな。どんななりゆきだと思ってたとこだよ。ああ、もうバレとる。まあまあ確かになりゆきやけど、話せば長いことながら。部長も尻拭い大変だね。もう聞くの怖いわ。とにかく行ってくるから、おとなしくしてて。了解。まあでもこの軽い感じが良さだよね。あ、怒ってるか。また聞きそびれた。それは自分で確かめて。とりあえず最初に謝った方がええよな。うん、この気持ちは大事だね。明星くん、お疲れさん。
さっきは…さっきは急にごめん。先手打たれました。え？言おうとしていた言葉が何でかパパイヤさんの口から出たことにほうけているうちに、結構な勢いで頭を下げた彼女はそのまま続けた。よかったら使って。俺が？嫌でなければ。そしたらお借りします。状況が飲み込めないままパパイヤさんから受け取ったハンカチでとりあえず湿った髪を撫でる。私に買ってもらったドリンク、結構色濃かったからとっさに明星くんが飲んでた透明な方にしたんだけど、透明でもトニックとかだったら服も髪もベタベタになるなってお店出てから気づいて。大丈夫だった？ああ、ただのソーダやったから全然。ソーダなら床もそこまでひどくなってないかな。床？一応出るときにスタッフの人には声はかけたんだけど、今度行くことがあったらよろしくお伝えください。お、抜かりないね。せっかくのお酒無駄にしたのもごめんね。あ、床ってクラブのフロアの話？そんなとこまで気回してたんか。じゃなくて。いや、こういうのは性癖に刺さらないはずがっていう展開かな。なんで俺が謝られてるん？え、なんでって？さすがにちょっと調子乗ったというか、やりすぎたのは俺やし。ファーストキス奪っちゃったからね。謝らんとなって思っててんけど。それは、ああ、いや、え、そうなの？どういう感情のリアクション？作戦の一部というか、必要だからしたことだと思ってたので、それについての謝罪の話になると思ってなくて。確かに、した理由はそうやけど、とっさにグラスの中身かけるくらい嫌なことしてしもたんやから、それは謝らなあかんやろ？ああ、そうか。私自身のことだと思って。私自身？誤解させてごめん。あれ、一応シロちゃんのリアクションのつもりだったので、憑依型なんだね。え？なので、大丈夫。グラスの中身をかけるほど嫌な思いをしたのは、私じゃないから。ああ。パパイヤさんが何気なく返してきた答えにゾワッと肌が騒ぐ。大好屋に向いてますね、オーナー代理。特段変わったことは言っていない。特別におかしなところもない。まあこれが自然と出て、それが馴染んでいるっていうところが適正だよね。だけど一瞬、香った気がした。ソーダの香りかな？どこか外れた人間の、この店で働く人間の同類の匂いが。今回はどうしたんかな、珍しいなと思っとったけど、やっぱりロカさんやな。ちゃんとおかしなもん拾ってきはる。うん、オーナーロカさんのおかげでブラック企業を脱出して、でアポリアのみんなのおかげで退職代行してもらってオーナー代理になりました、このパパイヤちゃん。君はちょっと独特やね。言い方気になる。え、独特？ディスる時の言い方よく言われへん？よく言われていたらもうディスられまくりってこと。いや、あんまり。ちなみにそれはどういうニュアンスっていうか、いいことか悪いことかで言うと、まあ薄々ちょっと思ってるけど悪いよりじゃない？わからんけど、ええことなんやない？俺はめっちゃ褒めとるつもり。いい意味でってつければ何でも許されると思うな。ほんま、おもろいわ。まあ笑ってくれてるなら何よりかな。数日後。あれ？お疲れ様です。お疲れ。今日まかないなんだ。というか今昼飯？今日朝が少し遅かったので、食べに出ようとしたらキセさんがちょうどまかない作るからよかったらと声をかけてくれて。待って、それデザート付き？お菓子に目がない。
あ、これランチの残りだそうで、食べる？食べる。入りがあれだったからそんなに心配はしてなかったけど、ゆらぎとも問題なくやってるし。まあ、ゆらぎくんそんなに社交的なタイプではないんだけど、好きなキャラクターの話題で盛り上がったりとか、ヒロインとしてはうまくやってるんだよね。なんだかんだ緊張も結構解けてきたな。キスも済ませたしね。それは何よりなんだけど。どうかしました？ちょっとな。とりあえず隣失礼。いただきます。いただきます。いただいてます。律儀か。まあ先にいただいてますとかよくあるけどね。ただどっちが上司なんだっていう話になるけど、オーナー代理の方が、まあ新人ではあるものの立場は上なのかなっていうところもありつつ。そういえばこの間の明け星のやつってもう終わったの？キスも済ませました。もろもろうまく収まったってよ、代理のおかげで。いえ、プロのお仕事のおかげです。私はほとんど何もしてないので。酒ぶっかけたって聞いたけど、どこまで聞いたんだろう。それはやりましたね。それ今朝準備中に明け星が口滑らして、何があったか一通り聞いたわ。ああ、はい、キスのことも。ほんとあいつ非常識でごめんな。とりあえず魔王がトレンチで芝いてたから。カフェの備品でやめて。いい音してた。パワハラしちゃうの？せっかくブラック企業から転職してきたのに。いやもうほんとお酒かけた時点でお互い様なので、明星くんがしばかれるなら私もしばかれるのが筋かもしれない。トレンチ持ってきて。そんな筋ないから気にしなくていいよ。明け星はその他の日頃の行い込みだから。でも暴力は反対。真央も今回のことそこまで怒ってるわけじゃないし。まあヒロインの代わりに怒ってくれてるんだけどね。驚いたし呆れるところもあるけど、ちょっと安心したみたいなことを言ってた。うん、これは代行や業務に適性があるのかっていう話ね。安心？らしいよ。まあこれは複雑だね。前職辞めることになった経緯の話とか、実際に会って話した印象から、真央からはお前がいい意味ですごく普通でまともで、そうじゃない人間からの推しに弱いタイプに見えたから。うん、まあこのまともな人間っていうのが評価されづらい世の中にもなってるかなって最近思っていてね。 SNS 時代とか多様性の時代とか、まあだからといってなんかまともな人間がなんかね、他の人と一緒っていう感じになっちゃって、それはそれでっていう風に思うところはあるんだよね。ロカさんの思いつきに引っ張られてこんな倫理観終わり気味の場所に来てよかったのかって。まともなりに、まあ、そこに芯を持ってやってるからこそっていう、まあ、そんな側面があるよねこのヒロイン。実は結構マジで気にしてたらしくて。いやでもこうやって心配してくれてる人がいるっていうことがありがたいよね。でも演技だとして、そういうことがあった時とっさに人に避けかけられるくらいの強さがあるなら案外やっていけるのかもねってさ。そうですか。そんな風に真央さんが、まあブラック企業での経験っていうの、まあもちろんブラック企業が良くないんだけれども、まあそういう経験って人生においては大事かなっていうのはあるよね。まあもしやっていけなかったとしても別にいいと思ってるけどね俺は。え？やっていけないって言うとちょっと違うかもしんないけど、嫌だなと思ったらさっさと撤収すればいいんだよ。ああこの気持ちも大事かもね。じゃあこの世の中会社ってどのくらいあるのっていう話になるから、その会社にこだわる理由あるっていう話、究極にはあるよね。少なくとも俺はそういう気持ちでここにいるから。うん、それくらいの気持ちでいた方がいいっていうのはあるかも。なるほど、交際部というより交際のルールなんですね。ルール？やりたくないことはやらない、だから人にも強制しない。ああそれか。まあね、だってやるもやらないもそれでどうなるかは結局本人の人生じゃん。何の責任取れるわけでもない他人がそこを決めるのは変じゃない？
いやでもそこまで見えるからこそこういうポジションやれているんじゃないの？確かにそうですね。こうは責任取れないんじゃなくて他人の分まで背負いたくないだけじゃないの？言うね。いやでもその他人の分っていうところまで見えちゃうからこそ、まああえて避けているんじゃないのかな。それはそうだよ。なんなら自分の分だって背負いたくないのに。うん、いろいろ見えすぎているからこそなんじゃないの。ストレスになっちゃうからね、そういう人の方が。よくリーダーやってるよね。いやリーダーらしいと俺は思うけど。文句はこういう人間だって知ってて俺を部長にした陛下にどうぞ。愛さんね。文句じゃなくてただの感想。とにかくこんな適当な俺でもやってけてる店だから、代理も力抜いていきなってことで。ノックがきちんと3回。まあこれコウさんもそうだったんだけどね、ビジネスマナーがしっかりしている。ノック2回で表現されることよくあるんだけれども、2回はトイレのノックだからね。3回、ビジネスマナーしっかりしてる。お疲れ様です。ああ、キセさんか。さすがノック3回。キセさん、お疲れ様です。ゆずるも飯？ううん、まだお客さんいるから。八代さんにちょっと相談だけ。何、相談とか怖いんですけど。ん？何でしょう？金なら貸せませんよ。交際部でのお仕事が終わったばかりなんですが、今さっき次の店内代行の依頼がありまして。お、交際部編終了か？あ、ちょっと急ぎの内容みたいで、もし可能であれば明日にでも来てほしいということなんです。明日って土曜じゃん。休日出勤か。どこがそんな困ってるって？まあそっか、代行業務も休日だからこそできることも当然あるだろうからね。連絡は月本さんから。タイガー？あ、この彼も保護者的なキャラクターだったよね。うん、申し訳ないし無理にとは言わないとは何度も言ってたんだけど、月本さんがそれでも連絡してきたってことは助けが必要な状況なんだろうなって。いや、キセさんも配慮が行き届くタイプだからこそ、まあ、気づけるというかね、同じくらいの価値観の人がこうやっていてくれるって大事だよね。月本さん、コウ君と同じ部長さんですね。代行先は管理部になります。管理部、まあ、知性派集団なんだろうなっていう予想ではあるけれども。次は2止まります。結構来たけどまだもう少し先か。お、ゆらぎくんと少し狭い最後列から2番目の2人掛け席。バス特有の揺れをものともせず眠る彼に感心しつつ、向かっているのはまあ程よく揺れるくらいの方が寝やすかったりもするけどね。ハウス？はい、アポリアの第二の寮みたいなもので、管理部の皆さんのオフィス兼住まいになっているシェアハウスです。猫も飼ってる感じだったよね、おこげ。3人中2人がアポリアとは別に在宅のお仕事を持っているので、その都合もあって副業 OK なんだね。なるほど、わかりました。明日はそちらに向かえばいいんですね。はい、渋谷から近くまで行くバスが出てるので、それで行くのがいいかと。いや、バスって難しいよね、行き先とか間違いがち。バス停からの道が少し分かりにくいので後で地図をお渡ししますね。いや、バスこそ難しいと俺は思うんだけど。初めてなのに案内できなくてすみません。俺が一緒に行けたらよかったんですが。何、デートのお誘いとかあるの？明日の何時？ん？まだ具体的には聞いてないけど、お昼前後とかかな。昼なら俺が一緒に行ってもいいよ。ゆらぎくんから言い出してくれたんだ。え、ゆらぎくんが？明日おこげと遊ぶ日だから。ナイス、おこげ。そういう背景があったわけね。意外な申し出だったけど本当に助かった、本当に。コウさんも交際部は直接関わる機会が基本ないから仲いいのは揺らぎくらいって言ってたし、横のつながりあんまりないみたいなんだよね。その代行業務っていうのも、まあそれぞれその部署で完結することが多いっていう話でした。今回はかなり運が良かった気がする。
おこげ色のふわふわ毛並み。絶対可愛いだろうな。いろんな情報を握ってますよ、きっとおこげは。それにしても気持ちよさそうに寝てる。先に降りる駅聞いておいたのは良かったけど、これを起こすのちょっと気が引け。あ、タイヤが何かを踏んだのか、急に車体が縦に揺れ、まあ最高列から後ろから2番目の席ってちょうどタイヤと重なる位置でもあるよね、きっと。その拍子にゆらぎくんの側頭部が鈍い音を立てて窓へぶつかった。はあ、ご機嫌斜めモード。あ、ごめん、あの、助けられず。大丈夫？めんどくさい展開になってきました。聞いたことのない血を這うようなため息に冷や汗をかきながら、ふとあることを思い出す。これってもしかすると、いやでも頭打ってるのは心配だけどね。あいつかなり気まぐれっていうか気分屋なとこあって、死ぬほど感じ悪い時もあるから。まさにその時がやってきました。あ、まずい。そうなった時にどうしてるのかっていう一番大事なこと聞いてない。いや、これもまた勉強じゃない。え、くそが、まだ寝れた。うん、え、どうした。憤慨しながら寄りかかってくるという斬新な行動に困惑する私の肩を枕に再び眠ったものの、まあ、ヒロインのこと悪く思ってるわけじゃないよってことね。それだけですっきりリセットというわけにもいかなかったらしく、バスを降りた後、普段の3割増しで目の座ったように見えるゆらぎくんは一言も発さずに私の斜め前を歩いていた。あ、道案内はしてくれてる。だから許せってことじゃないから謝らないけど。あ、喋った。これあんたに怒ってるわけじゃないから。あ、うん、ありがとう。そこは大丈夫。え？え？そこは大丈夫って。いや、その、もし私に怒ってるんだったらさすがに寄りかかったりはしないかと思ってたので、うん、まさに俺もそんな感じの実況した気がする。でもそれとこれとは別だったらごめん。別じゃない。あ、よかった。だから気使わなくていいよ。え？気を？こういう時変に気にされたり顔色伺われる方が鬱陶しいかもしれないと思って。まあ明星君はそんな感じなのかな。いやでもそれも込みで、なんだろう、気使わない相手だからうまくやれてるところもあると思うんだよね。むしろそういう態度は取らないようにしていたつもりなんだけど、何をどんな風に感じさせてしまったのかと緊張しながら待ったゆらぎくんの次の言葉は、予想とは少し違う角度から返ってきた。何もしてないのに勝手に機嫌悪くなったやつに八つ当たりされるとか普通にうざいし。あ、こっちの気持ちになってくれてます？俺ならもっと嫌な顔する。あ、ゆらぎくん、今八つ当たりしてた？しようとはしてないけど。私もされたと思ってないので、そこも大丈夫。まだゆらぎくんがどんな人なのかよく知れていないのであれなんだけど、最初から機嫌悪い態度取ってやろうってわざとやってるようには見えてなかったし、今の言葉聞いてなおさらそう思ったので、うざくないし気にしない、全然。ごめん、全然は嘘。うん、この辺も正直に。起きた瞬間のゆらぎくんの表情を見て、肩の高さ悪かったかな、うん、とは気にしてた。肩、あ、小さく息が漏れるのと同時にそこで少しだけゆらぎくんの雰囲気が和らいだ。表情も和らいだね。 BGM も不穏なのが終わりました。高さ
ちょうどよかった。いい枕になれたようで、これも枕営業と言っていいんだろうか。ファーストキスからの枕営業。ありがとう、代理。枕営業力が試されましたね。いいえ、どういたしまして。やっぱり違うな。枕営業ではなかったね。そこではなく、何か自分の思い通りにしたいことがあるとき、わざとあるいは無意識に不機嫌で他人をコントロールしようとするモンスタークレーマーみたいな、そういう人も世の中にはいる。珍しくもないと思う。感じが悪くなる気まぐれな気分やって聞いたときはその可能性も考えたけど、ゆらぎくんは多分そうじゃない。少なくともこういう状態の自分を嫌だと思っている。自己嫌悪に陥ってそれも込みでストレスになってる感じだね。そこを知れてよかった。あ、そこでゆらぎくんが足を止めた。ここ？そう。かわいい建物。なんかパン屋さんみたいないい匂いが。パンじゃなくて今日はシフォンケーキ。タイガが焼くって言ってた。あら、部長さんが。タイガ、部長さんがシフォンケーキを。そんなことまでやるんだね。ほんとママ。言いながらインターホンを押したゆらぎくんは返事を待つことなく門扉を開けて中へと入っていく。いいの？もういいって言われてる。それは諦められてるやつ。少し待ってみたけれど、インターホンから応答はなく、私もお邪魔しますとそっと中へ進む。玄関先には可愛い花々が植えられたプランターが並んでいた。手作りお菓子に手入れの行き届いたお花。なんかとても丁寧な暮らしの気配がする。月本さんはとても礼儀正しくしっかりしている優しい人だって木瀬さんも言ってたっけ。木瀬さんがそう言うんだったら信用あるね。遅いな。まさか私時間間違って。あ、よかった、いらっしゃったかも。お待たせしてすみません。あ、礼儀正しい。あ、とタイガママが出てきたところで、うん、一区切りになりそうかな。ちょうどここから先が管理部編という感じもするし、今回はここまでにしておこうか。今日はファーストキスに枕営業、交際部完結編をお届けいたしましたが、いかがでしたか？今後も引き続き男性目線で彼の気持ちを紐解く乙女ゲーム実況者として、そして 2.5 次元アナウンサーとしてプレイをしていきます。高評価やコメントをしてもらえると嬉しいです。またの動画もお待ちしております。